演技をするってことは嘘をつくってことなんですよ。要するにこの世の中は大きな舞台でみんなが何かしらの役を演じてるってわけなんですよ。この世に後付けなんてないですよ。全て最初から決まってることですから。だから僕が今うんちしたいのもさっきご飯を食べたからなんですね。石橋を叩いて壊して向こう岸にそっちに用はないですわって言うたりましたわ。数奇な人生を送ってきた老人が僕にこう言ったんですよ。普遍的な人生はとても見晴らしがいい。そして寒い。厚着しよう。ってね。彼がカメラに映った時、一つのパラレルワールドが完成する。そしてカットがかかった時、森と炎のカーニバル。